私の頭脳は決壊した。DNA の地平線をマグマの沈黙の気泡で弾き、胎児の裸形のシナプスに太陽のリバース空間を更新させた。私もゼロ軍の F の胸像たち、トカゲの染色体にレイプされた。私の脊髄の砂漠を移動するミクロな死体都市、その遺伝子 TV がカオスの幼年期にドラッグの秘密を投資する。空の青の表示された X ブートをピエロの内臓に照射する。そう、胎児の記憶のギミックである私の身体繊維の宇宙空間テンソルに太陽の虐殺されたセクトはスピンする。犬の魂のサイバーな血族の循環に抗って、胎児のむき出しの眼球に月の裏側を複製したこの細胞分身たちの夢見る断層に死者の頭脳を渦巻いて、私のゼロ軍の F の神経の行方にカオスの血の涙を流し、宇宙空間の中絶の殺意を針の血管に濃度する。そう、染色体の太陽を巡殺しろ。その眼下の狼たちに私の幻滅の胎児が地球に膨れ上がったアポカリプスの記憶を放水していた。 X の迷路、移動することのない太陽、お前の絶望は細胞の果てしない奈落へ混入された。狼たちの涙腺に胎児のギミックなる送電線が溢れ出す。電脳のもはや外界のない幸福、血行の催眠の体液に突き動かされて時間の子宮は崩壊した。電脳胎児の恐るべき匿名の星座へ私の頭脳は飛躍した。苦労の悲しみのオクターブを夜空のあまりに細胞的な息遣いに抹消して、私の記憶の犬たちはガウェルの胎盤状の頭脳に没落していった。そう、アリがモノクロームな世界の路上を呼吸する。カオスの胸像に散りばめられた私たちが太陽の永遠の孵化状態にある限り、未知なる胎児が電脳空間を漂流する狼たちの孤独な魂に発光する。染色体のクロニックな愛に変装させた胎児の頭脳がクラッシュした兄の逃走する脊髄にサイバー爬虫類のプラグを呼吸していた。太陽のマゾヒスティックに呼吸する電子の狂気の列車に物質のネガティブな欲望を吸血していた。細胞の異界に VTR するドラッグの、あるいはカメラアイの鼓動する殺人者に強振の2回のメガバイトをリバースした愛する死者の地球圏外にある頭脳にトカゲのゼロ分の F の胎盤を生成した。私の脳細胞が月の裏側に眠る胎児の身体繊維の一本一本から断絶していった。クローンたちの英語を回帰する死体都市のデジタルな孤独の音階に私の遺伝子の全てがダイブしていった。私の身体は染色体の欲望の加工に引き裂かれ、胎児の青ざめた夢を見ていた。アリの旋律の静脈に愛する死者の頭蓋骨をかき鳴らし、幻滅のデジタルな気象を補足した。生命体のカオズミックな崩壊に太陽とアリの殺人の病を同期していた。私の何者かの頭脳はバベルの断層に胎児のバイオレスな遊戯空間を思考していた。その恐るべき太陽の F 分のサリドマイドの体内世界にクローンのバイセクシャルな大脳皮質を刺激した。不在と謎の混在する胎児のエトセトラのシナプスを天使のドラッグ仕掛けの頭脳に空回りさせて、地球圏の破滅のクロニックな思考をリフレインしていた。 DNA の陽性状態の戦争を逃亡する犬のサイバーな動脈にオフした。私の身体は愛する死者の不滅の電脳ギミックとなった。
デジタルな狂人の眼下は染色体のバイオレスな瞳を熱望した。愛する死者の疑似脳髄をパックして生命体の偉大なるテロルを地上のカオズミックな胎盤を這いずり回る私の心臓に記録したアンチパウストのそのデジタルにしてクロニックな誕生を染色体の0分の F の世界に厳選させた地上の一切の中絶によって私の頭脳から採取されたクローン胎児の遺伝不良の欲望は胎盤がその変貌するトカゲの感情粒子の0分の F の清掃から溢れ出ていた。